んこんばんは。9月11日火曜日、時刻は夜8時30分を回りました。千住でクロス C スタジオ2週目の MC は国際学校結成新協会の代表理事を務めております石原がお送りします。よろしくお願いいたします。はい、この番組では視聴者の皆様からのメッセージを受け付けております。フレッシュのコメント欄からですね、ぜひぜひメッセージの方を送ってください。というわけで今日はなんかちょっとおなじみな感じで、香り映えがしなくて、はい、なんかインスタ映えしない感じのお二人が並んでますけども。そうだって聞いた、はい、聞いた、確かになーと思って確かになーなぜかなーみたいなね、はい、今日なんでこの二人を、はい、お呼びしたかと言いますと、はい、私たち8月中にですね、レディフォーの方で、カレンテマリのブランドの立ち上げのクラウドファンディングを実施をしておりました、はい、おかげさまでなんと235万9000円。ありがとうございます。おかげさまで 100% 達成いたしまして、さらにですね、ネクストチャレンジにも、はい、チャレンジをさせていただきまして 117%。 わー、素晴らしいですね、ありがとうございます。今日ちょっとね、あのカレンテバリのお話初めての人もいらっしゃると思いますので、はい、お二人の紹介をしながらお話を進めていきたいと思います。今日来ていただいたゲスト、はい、こちらの、ちょっと若干サイズ大きめ、サイズね、態度は小さいよね、まあ、態度いつも小さいよね、態度は小さいよね、割と大きめで、まあ、ちょっとね、今年の前半はね、よく石原と喧嘩をしておりました。そうなの、喧嘩したの、そうなの、知らなかった、聞いてください、多分画面の先の皆さんは知らないね、全部知らないよね、大体私見るの全然それ画面が切れてるんですけど、ね、あ、本当だ、ちょっと調整していただいてよろしいですか。よろしくお願いします。ということで、はい、株式会社キャンの上村さん、上村です、よろしくお願いします。よろしくお願いします。いや、そしてこちらに座ってるのが、私たちの女性支援の活動ですね、サポートフォームズハピネスの福井理香が、はい、福井です。よろしくお願いします。もうなんかちょっと自己紹介的なやつお願いしていいですか。え、今日ノープランなんですよね。全然打ち合わせしてないもんね。そう、はい、忙しくって、さっきまでね、他の打ち合わせしてたし、私たちずっとあの手割り作ってたから、帰るとこでしたからねスタジオ20倍入りですか、20秒前入りすごい焦ってくるっていうね、感じだった。いつもでしょうね。前回ちなみに2人でやった時に放送事故を起こしてるんです、はい、どういう事故ですか。そう、だいぶ前ですよ、あれ1年ぐらい前じゃないですか。そう、そんな感じでやっちゃえってやったら、本当に放送事故になったん。そう、ちょ、中継だったんですよね。中継が、まあ、繋がってんだけど音が出ない。そう。もう台湾中継で音が出なくて、ずっとその人を無視してフリートークをするっていう。そう。ちょっと、ね、ひどい番組だったらね。そう。どうやっても音が入んなかったんですよね、あれね。そう。ひどかったね、あの時はね。ありますね、そういう時。申し訳ないな。そう。ね、今日そんなんないようにね。え、それはない、大丈夫です。ない、放送事故ないね。ない、大丈夫です。ね、はい、今日と出てますからね。そうね。それはない。今日感謝の意を込めて、ちゃんと1時間送るって番組ですから。そうですね、はい、はい。感謝していきましょう。はい。感謝していきましょう。本当に。感謝をしてもらって。はい。ちょっとだから、自己紹介って言ったんですけど。はい。自己紹介、株式会社キャンのメンバーですよ。それですよ。その所属は聞いてたじゃん、私が。そうですよ。じゃなくて。あ、まあ、うちの会社自体は、そうそう、それ言いたいんでしょ。そうです。まあ、東北と首都圏。で、まあ、お金の循環と人の循環を作ろうっていう会社で、で、まあ、ちょいちょいいろんなのやってるんですけども、このインターネット放送局 C ウェーブ、まあ、これも一つなんですね、まあ、東北の番組をやってるんですけども、で、まあ、うちの社員がいて、で、社員なんかも、まあ、今年は東北に開業した方がいるんですよね。3分の2ぐらい東北出身者なんですよ、実は。で、あとは地域おこし協力隊員で番組の方から2名、秋田県の三種と山形の酒田の方に地域おこし協力隊員で行った方もいらっしゃって、まあ、そんな感じで、とにかく東北アイスみたいな、そんな感じの代表でございます、はい、東北アイス代表、東北アイス、そうですね、政治の人ならば知ってる、必ず上村さんのことを知ってると言っても過言ではない、政治のおじさん、これですよ、いや、なぜおじさんやめてよ、それこれがあの山形の鶴岡の御殿丸です。草が1個バージョンですね、山形はね、石川先生みたいなね、石川先生が作ってくださったやつですね。それからあの秋田の由利本荘、ね、安倍先生、安倍先生の、こっちは草が3、2大巨匠が並びましたね。そうだ、2大巨匠が並んでる、これ珍しい光景だよね。珍しい光景、珍しい、ね、1本の草が鶴岡です、山形です、3本が由利本荘です、そうですね、そうなんです、はい、ね、
いうことで、まあ、いろんな特徴もいろいろとあるんですけども、うん、あの山形の鶴岡の方は堅牢染め糸に特徴がちょっとあったりもして、うん、で、秋田の方はこの3本の房がね、まあ、特徴なんですけども、うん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 、でこっちはあの花火柄なんかがね、そうですね、はい、あのお得意というか、はい、先生の方がやっぱり得意としているので、はい、イベントなんかではこの花火柄使うイベントは結構多いんですけどね、そんな感じで手まりを作っている産地があるということですね、はい、綺麗ですね、まあ、手まりをね作ってるところ、まあ、全国にポツポツと、まあ、今もいろんなところに文化自体は残ってるんですけど、なかなかやっぱりこうこういうアクセサリーにしたりとか小さいものにね転化して、まあ、事業として起こせたところが少なかったりとか、まあ、やっぱり何よりも次世代の人たちは今の20代とか30代の人たちで引き継いでいこうっていうのが、まあ、どこの伝統文化も同じだと思うんですけど、まあ、後継者不足っていうのはずっと前から多分言われていて、まあ、いよいよそろそろ仕掛け始めないと10年先20年先にこの手まりができる人ってじゃあ果たしているのかしらっていうところが一番最初のまあクエスチョンというか、でそれに対してじゃあ何ができますかっていうのを考え始めたのが、まあ真剣に取り組み始めたのが今年の初めっていう感じですかね。そうですね、あの自分生まれが主に八戸なんですけども、八戸にも南部姫まりっていう生まれがあるんですよね。西方系のやつですね。南部姫まり、南部姫まり、いやいやもういろんな手まりが出てくるなと思って。東海三茶3つなんですね。もでこれとこれと南部姫まり、ね、南部姫まり持ってこれないっていうのは、まあ、もちろんあるんですけど、うん、その松川さんっていう方が一生懸命頑張ってらっしゃって、うん、実は、まあ、他界されてね、うん、今奥様がちょっとやってるんですけども、うん、で生産者は本当1名で頑張ってたんですよ。たった1名ですか。そうなの。もうやばいじゃないですか。その姫まりっていう名前が残ってるにもかかわらず作ってる人がいないってね、まあ、ほぼゼロに近いっていうのがやっぱ現状としてありますね。手まり会がもちろん、うん、いや日本中やっぱりあるんですけど、うん、本当にそのどの地域も今おっしゃったように、うんうんうん、まあ、70歳以上生産者がですね、うんうんうん、でこのまま行ってしまうと、うん、なかなかもう厳しいのかなというところもあって、で各地域また面白いんですよ、うんうんうん、でやっぱ米どころっていうのはもみ殻が入ってるんです中心に、うん、あそうですね、で着物の産地なんかに行くと、うんうん、その綿綿が入ったりして、まあそうですね、あとまあ糸にこだわってたりとかね、いろんな特徴がありますね。熊本の方に行くとヘチマが入ってる。おー、乾燥させたやつですか。そうそうそう、うん、弾むように要するに。あーなるほどね。実は産地ごと地域ごとによって、うんうん、そのまあ余ったものって変ですけど、はい、あるものを使いながら子供たちが遊べるようにっていうことで、マリオをこういう形のも作っていったと、うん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 、でそういった文化が実はベースとしてあるっていうことなんですね、うんうん、そうですね、まあ、それも伝えたいなっていう気持ちは本当はあるんですけどね、うんうんまあ、昭和初期の頃やっぱりその、はい、あの農繁期じゃない時期にお母さんたちが集まってみんなで作業する内職の一つとして役立っていたりとか、あとはまあ民芸品としてね、その地域の産業の一つとして地域を支えてたっていう側面もあって、まあ、それがずっと続けばよかったんですけど、やっぱり日本の経済も変わってきたし社会も変わっていく中で、まあ、どういうふうに時代に合わせていくのかっていうのが、まあ、まだまだちょっと工夫が必要なのかなっていうのを感じますよね。手まりのね、そのなんていうのかな、発展というか、うん、もう地域によってさまざまで、うんうんうん、本当にその、玩具として、うん、で親が子供、子が孫へっていう形で、本当に手まりのために子供の遊び道具を作ろうって言った地域もあれば、うん、何か地元で名産品作ろうよって言って、うん、名産品を作るために生まれた地域もあったりとか、さまざまなんです実は。すごいいろんな歴史や背景があるんですね。そうなんですよ、うんうんうん、それを聞くとか調べるのもまた面白いですね、うんうん、また地域によってこれから先どういうふうにマリオを残していきたいかっていうのも多分特徴があるのかなと思っていて、それこそ阿部先生のところのね、あの百合本庄の御殿マリなんかはそのコンクールがあったりっていうのがあるので、まあそういう10月になりますから、そうですね、そういう職人さんとしての技術を残していこうみたいな意識が高いのかなっていうのもありますし、そうですね、まあ、そこが松本手まりとかになるともうちょっと、うん、まあ、製品として販売するみたいな意識が高いのかなとか、まあ、外から見てるとこう、まあ、いろんな見え方があるんですけど、まあ、どっちにしてもとにかくこう日本の手まり界の危機っていうのは変わらなくて、でそこに対して何をやりますかって話し始めて、まあ、私たちがラオスにちょうど活動をしているっていうのもあるので、何かこう一緒に組み合わせてできるものがないかっていうのを考え始めたわけですよね、うん、まあ、それで今日、資料を作ってきたんですけど、まあ、手まりを一つブランドとして立ち上げて北千住から発信できるような手まりブランドで、なおかつラオスの女の子たちを支えられるような手まりブランドをやろう
ていうのがこう春先から動き始めたナウな感じですね。そうですね。いや大変でしたね。大変だったね。大変でしたね。しみじみ言いますけど、しみじみ言いますけど本当に大変でしたね。紆余曲折あり、知ってます？知ってます、ね、紆余曲折、はい、なんとなくですけど ね、 今、 ね、今ここでそのパンドラの箱開くのかっていう、これこれ開くこの中にこれちなみにね生き物が入ってます。嘘嘘本当に本当にちょ怖いんですけど、そう本当に本当に、うん、本当に、え、何何さっきね開けたら入ってた動くものが。えー、え、ゴキブリ？ゴキブリしないけど入ってる。こんな生放送でいいんですか？大丈夫かな。まあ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 、ちっちゃいちっちゃいもんだからさ、ね、ちっちゃなもん、ちっちゃな生き物、うん、ちっちゃいものが入ってました。開けてみようの後でまたね、まあ後でね、うん、一斉のせいで、はい、そう、はい、でも本当にそういう意味ではその遠くでもともとそのね、うん、遠くの食を中心にして、うん、まあこの一回プエドバルですけど、うん、まあ食を使いながら、うん、まあその循環をしていく、お金の循環をしていこう、うん、人の循環をしていこうがスタートだったんですが、うん、ちょっとその食以外のものをなんかできないかなっていうことで、うん、その手回りっていう部分に今スポット当てながらっていう形で1年ぐらい経った、うん、いや1年も経ってないでしょ。まあ、ってないだっけ。まず全然経ってない。この密度が濃すぎてさ、もう3歳ぐらい年取ったんじゃないかと思って、3年ですか。全然ね、今年の年明けてからですよ。いや、いよいよやりましょうみたいな話を始めたの。あ、そうだっけ。今年になってからなので。3歳ぐらい年した感じよね。そうですね。大変だったんで。大変だったね。去年はだから私、まだ福井はあの SWH の活動は参加してなくて、うん、去年は愛ちゃんっていう学生ちゃんの子がインターンでいて、ノナプキンの活動を全力で去年はやってたから。4月にネパール一緒に行った時、ここでどうするかみたいな話をそうそうそう会議しましたよ ね、 製品会議というかね。いや、その前は本当にその、まあ、地元のものでなんとかできないかとか、いろんなこともあったんですよ、まあ、いろんな材料を探してみたり作り手を探してみたり、いろんなこうねルートを探してみたりとかっていうのをやって、でもやっぱり生産者がそんなにたくさんいないっていう現状は変えられないですよね。すよ、いきなりポッと現れるものじゃない、作れない、数をまず作れない、確実的に作れない ね、 すごい悩みますよね、うんうん、やっぱり今の若い子たちにこの手まりっていうのをこう知ってもらうためには、身につけるものとかストラップとかそういうものに転化していかないと、まず私福岡出身なんですけど、福岡で手まり見たことないんで、身近にない。いや、気づいてなかったのよ。いや、福岡手まりはねないよ。いや、意識を持てばなんかありますって。絶対福岡手まり、岐阜も見たことないですけど、あるある、絶対岐阜もですか。岐阜もある。カニ手まりとか、カニ手まりある。探そう探そう、カニ手まりが絶対あるよ、ね、あるよ、どっかに探してきます。そう、絶対います、ね、でもやっぱそれがこう意識しないとわからないところにこう潜り込んじゃる、うん、じゃってるってことは、やっぱりこう文化としてきちんと押し切れてないからってことじゃないですか。熊本なんか近いでしょ。って近いです、近いです。だってもちろんあんた方どこさって、ひんごさってのは熊本ですよ。だからそれは歌ってるけど、それ歌ってるでしょ。でも熊本もねあるんだったら福岡も、あれ手回りなんですか。そもそも手回りだよ。だけどその製品自体が例えばじゃあ空港に並んでるかとかっていうと、それは並んでないので。熊本結構行きましたけど、見て私も阿蘇だから少ないんです。そこももう生産者が、そうなんでしょうね、おそらくそういうことは生産量が足りないであったりとか、作り出していくブランドがないとかっていうのがあって、未だに熊本はこういうの大きいの作ってるんですかね。こういう大きいのも作ってます。あります、あります。うん、まあどちらかというと全国的に手まりの製品はこういうサイズのものの方が主流ですよね、うん、やっぱ飾るものとして買ってくださいっていうのがメインであって、でも、うん、意識を持てば、うん、自分もほらあのこの前あのお盆に本家、うんうん、あ、うん、田舎に帰って本家にこうチーンとこうご挨拶に行って、毎年ボンクリ行ってたんだよね、その本家のうちに。でテレビ見たら何気なくこうなんか丸いもの見えんだよね、白い。あれ、それはまさか。そう、まさか。そしたら手まりだったのよ。あるじゃん。子供の時からずっとそこに行ったはずなのに、一度も手まりを気づかなかったの。なるほど。あれなんですか、手まりって言って、手まり名人で、そのテレビの取材もずっと昭和50年ぐらい受け続けたらしいの。誰が手まり名人だったんですか。だからそちらのその本家、本家のおばあちゃんとかひいおばあちゃんが手まり名人だった。すごいこの偶然、運命ですね。手まり名人の血を引いてるから、まあ、ガラスのハンドですけどね。ガラスのハンドですけど一応まあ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 みたいなね感じですよね。自分は、ね、見えないからほら、こう、そうそうそう、これ小さいの。なるほど。まあでもそうなってくる、やっぱ年代とともにそうなっていっちゃうから、うん、でどれだけこう若い子たちにこの文化を知ってもらって、うん、
参加したいものとしてこう自分ごとにしていくかってすごい大事なんじゃないのかなと思うんですけど ね、 そうね、その、まあ、本当に手まりっていうのを忘れてる人ももういるので、そういう意味ではこう自分たちが発信することでもう一回思い出してもらって、地元に行くと案外道の駅に置いてあったりとかね、そうですね、よくよく見るとねあるじゃんっていうことがね。だって長野に行って善光寺のお土産物屋ずっと回って一軒だけありますって言って、手まりが小さくなんか片隅にあのお土産の段が3、4段あるじゃない、こう一番下の段に柱の横に置いてんだよね。いやでもそれはやっぱ手まりに関わる人間としてそれは嫌ですよね。いやいやそうなのよ、もっともう全面に押してもらえるぐらいこれがこう可愛いものとして、ね、長野にもあるし、そうですよね、手まり文化は製品が、打ち出されてほしいと思うので、まあ、そうするとこれをこう一般化してポップなものにしていくための仕掛けが必要になるのかなと。今のままではやっぱりどんどんこう少なくなっていってしまう一方なので、ここで一回こうギアをこうグッとこう上げて、こう違う流れを作っていかなきゃいけないなっていうのを、まあここ半年間ぐらいですか、やりましたね。苦しみながらですね、本当に大変。自分でもそのね、最初医者さんとこうやった時に、まあその遠くの生産者をうまくこうまあなんていうんですか、お願いしながらね作れないかなとかと思ったりもしたんですけど、なかなか今言った通りで人がねいないとか、まあ難しいだろうっていうのもあってっていう中で、まあ医者さんがそのラオスとかネパールで学校建設をしているというところがあったもんですから、ふっとこう思った。その理由があるの、実は。あるそのまあ遠く回ってこう山形行った時にね、その昭和の時代まで月間その3000個ぐらい手まりを作って、でその山形で作ってるんだけども、まあ、京都に売ったりとか、あちこちに売ってあるったっていう、そのおばあちゃんとある神社の宮司さん、息子さんがね本当にお母さんがやってるからって言って地域の方からこうかき集めてね、すごいですね。でそれでこう売って歩ったんだって、その神社のお母さん、まあ、家族が要するに。でそれはなんでかなっていう話になった時に、そのまあ戦後で要するに、まあそのご主人が戦争亡くなってしまって未亡人だったりとか、ご自身が戦争に行って怪我をしてしまってね働きに行けないと。でそこを見かねてそのまあ神社の方がですね、で仕事をっていうことでこの手まりを、その当時は手まりがたくさん売れた時代なんですよ、昭和の50年代ぐらいまでは。お土産としてか、そうそうそう、それで一生懸命山形で作って、でそれを売ったるった、でお金に変えて、で山形のその町の方々を守ったっていう歴史があるんですよ。でその時代はもう過ぎてしまった。だけれども考えてみると、今グローバル化社会じゃないですか、世界で国境がなくてもいいぐらいの時代になってきている中で、まあラオスっていう身近な、まあ、ところを感じるようになってきてっていう中で、まあ、障害者の方とかがもしもこれで助かるものであるならば、まあ、いいんじゃないかなと思ったの。そうですね、まあ、どう？いや素晴らしいストーリーでした ね。いやそう、ストーリーじゃない、ストーリーじゃないですよ、本当なんだから。福井がちょっと一瞬引きましたね。大丈夫ですか、福井？大丈夫です、大丈夫です、ストーリーで。それで、まあ、その本当かと、ラオスに、まあ、行ってみないか分かんないだろうと、そういう流れだったんです。そうなんだよ、ラオスに来られたのは。そうで、まあ、責任もあるし、行ったこともないのに、ラオスの子が助かると言っても、まあ、どんなとこなのかね、案外幸せな暮らししてるかもしれないし、じゃ行ってみようじゃないかって言って連れてもらったのね。そうですね、そうそうそう。いつでしたっけ来られたのは。今年4月でしょ。4月すごい最近。4月ラオスに行ったの4月じゃない、4月はネパールインドです。ネパールインドだ。今4月来てもらって、ラオスはその次だよ。ラオスはその次だから、すぐだよ。でもすぐですね、すぐすぐ7月ぐらい。いやいや全然全然、その7月じゃないでしょ、もっと6月ぐらい。でも暑かったよ。暑かったですね。雨季に入ってたもんね、もうね。そうそうそう、で行ったの。すごいですね。でそう行ってみたんだけども、ある社長がね、すごい優しい社長がエアコンつけてくれて、エアコンありがたいです。作業所にありがとうございました。この場を借りて御礼を申し上げたいと思います。はい、ありがとうございます。でもほらなんかね、電気代がもったいないって言ってエアコンつけないんで、暑くても。そうそうそう、暑くてね。で自分らが行くとつけてくれるんだよね。そうそうそう、お客さんが来た時とかはやっぱ涼しくしなきゃいけないからって言って、で薄暗いんだよね、またね。そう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 、で自分らが行くと蛍光つけてくれるの、っていうような薄暗いところでエアコンもつけたのに、極力使わないような生活の中で、女の子たちが一生懸命こう手まりを、そうですね。で今ちょっと1枚スライドを、次に行ってもらいたいんですけど、これが今ラオスの子たちが作ってる手まりなんですね。これね、まあ、すごいやっぱり、
ラオスの子たち器用なので、うん、まあ、障害がある子たちではあるんですけど、私たちのトレーニングで、まあ、ここまでできるようになってくれて、で、まあ、実際どんな子たちなのかなって言ったら、ちょっと次行ってもらっていいですか。ラオスの人たちってね、あまり皆さん見たことある人いないかもしれないんですけど、まあ、東南アジアの国で、ベトナムとか、まあ、カンボジアとかタイに近い国なんですけど、まあ、ここの作業場で、まあ、足に障害がある子とか手に障害がある子とか少数民族の女の人たちっていうのが今訓練を受けて手まりを作ってくれてます、うんうん、まあ、実際私ネパールも行ってるので、まあ、比べることにも意味はないのかもしれないんですけど、やっぱりラオスの人たちってすごいのんびりしてて、人がいい人が多いなっていうのが、うんうん、まあ印象ですよね、うん、穏やかだよねみんなね。そうですね、そんなにこう上村さんたちに来ていただいて、うん、すごいこうイラッとしたり疲れたりとかするタイミングはないなかったんじゃないのかなと思うんですけど。いや優しい人多かったね、うん、のんびり、まあ、暑いのは大変ですけど、日がね、うんうん、じりじり来るのは大変ですけど、まあ穏やかですよね。圧を感じることがないよね。そうですね。人からね。あのみんなこうあのはにかんでるから、ね、うん、シャイになんかこうふふですよね皆さん。ふふってこうはにかむ感じですね。そうそう、写真撮るとき結構なんかこうね。あ、そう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 。ポーズを撮るね。なんかこう結構アジア系なんかね。途上国の特徴だと思うんですけど、うん、電話とかそういうものが発達する前にやっぱスマホがね一気に普及したっていうのがあって、うん、やっぱり何はともあれ SNS に登録するっていうのが、うんうん、まあ、みんなの楽しみの一つなので、そういうとこ女子だなと思ったの、ね、そうですね、みんな自撮りして ね、みんなで友達同士の写真載せたりとかも、ね、でも一緒に撮ろうっていうと結構シャイでね。あ、そうですね、そうそうそう、そうなのよ、なんですけど、まあ、ちょっと次の写真行ってもらっていいですか。それはでも慣れてくると、うん、次の写真いけますかね。あ、こんな感じでみんな自撮りするときも、うん、ウェイって入ってきてくれて可愛らしい感じですね、まあ、この子たち主に、まあ、ポリオで足が動かなくなった子たちが、まあ、メインではあるんですけど、うん、まあ、こうやって自分たちがこうトレーニングしたものが海外で売れる製品になるっていうのもすごい自信になると思いますし、この、ね、まあ、写真だけ見ると、うん、本当に皆さん元気そうに見えるんですけどね。そうですね、でもまあその障害の度合いはちょっと足引きずってるぐらいの子から、うん、まあ、本当にほとんど右足とかが動かない子まで、まあいろいろレベル感はあるんですけど、まあ、その子たちが毎日作業所に通ってお仕事を今してくれてるっていう感じですね。衝撃的だったのあれでしたよね、はい、うん、なんかその量、うん、量ね、あ、そうそうそう、ちょっと古い、ちょっとじゃないね。そう、いやでもメコン川のあのほとりで俺なんか大丈夫かなったん時に、いやそうそう、ちょうどまだその写真はないの。あ、その写真はちょっとまあ入れてないんですけど、絵面的にそうなんか、ちょっとね、あの写真だけじゃ伝わんないですよ、あの暑さ。あの写真だけ見ると、あの、まあ、いわゆる、ね、ブロックを積んであるだけの建物みたいなところが一番最初の初期の寮になっていて、そこでまあその障害のある子たちがみんなで、うん、あの一緒に暮らしてたんですけど、鍵ないし暑いしね、風は通らないし、いや、そういう子にね、ところにあの女の子がこう暮らしてるっていうのがね、うんうんうん、結構衝撃的でした。そうですね、今の日本じゃ絶対見ないような建築様式ですね。あと天井がまずこうついてないし、うん、すぐもう芯がない、多分ブロックを積み重ねただけのところにトタンが乗ってるっていう、うんうんうん、そうそうそうですね、それも隙間が空いてるみたいな、めちゃくちゃ暑いっていうね、うん、外よりも暑かったよね。そうですね、外にいた方が涼しいですよね、涼しい涼しい、風通しがあって、そうで、やっぱそこで何もこう、空調がない中で寝せるのかわいそうってかね、もう本当に辛いと思うので、うん、あの扇風機をちょっと導入して、扇風機2台つけて寝かせたりとかっていうのを初期の頃はまあしてて、まあね、やっぱりいろいろ大変なので、まあ人数を増やすタイミングで広いところにちょっと引っ越しましょうっていうので、今少し住環境は良くなってだいぶ楽にはなっているとは思うんですけど、まあまだまだこれからなので、まあいろんなサポートをいただきながら進めている感じですね。もう一枚次の写真いってもらっていいですか。これもちょっと分かりやすいかなと思うんですが、あ、見えますかね。あ、もう一個ごめんなさい、手前でした。あ、これですね、これも電動のトゥクトゥクで、まあこの子たち足が動かない子たちが多いので、お家から作業所までとか買い出しに行く間とかっていうのを移動する
ツールとして、まあ、サポートしていただいて、今こういう電動トゥクトゥクをみんな運転を練習してですね、うん、これで移動をしていたりします。で、次の写真が実際に指導している時の写真なんですけど、まあ、こんな感じですよね。作り方を私たちも習得して、まあ、現場に持って行って教えて、まあ、これが進むと次の写真お願いできますか。よあれ、ああそうですね、まあ、こんな感じで、まあ、大体柄が作れるようになるっていう感じですね。これが二つ菊っていう柄なんですけど、8等分で比較的チャレンジしやすい柄になってます、うんうん、でも習得早かったですよね。すごい、もう1週間ぐらいで覚えちゃってね、うん、そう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 、まあ、もちろんその子たちのそれぞれ個性によってすごい完璧なこと、ちょっとあの細かいところをね、まだ注意が必要な子とかもいるんですけど、まあ、でも本当に黙々と決まった個数をきちんと作るっていうのをある程度こなせるのは、うん、私たちとしても本当にありがたい感じでしたよね。そうですね。福井ちゃんもいろんな国行ってると思いますけど、はい、ラオスはどうですか。ラオスは、うん、私もともと東南アジアが好きで、だいたい24カ国ぐらい行ってるんですけど、うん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 、やっぱ何もないところがいいところっていうのは本当なんだなってよかった思う。そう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 、私あん海外旅行に行ってあんなに観光しなかった国初めての勢いですね。そうですね、まあ、回お寺とか、まあ、1回行ったら、まあ、うんってなるもんね。そうですね、もう暑くてうんってなるんですよね。そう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 。あとコーヒー美味しいし、まあ、マッサージはね、タイ式とほぼほぼ同じ、ね、ラオス式のマッサージ上手だもんね。そうです、上手上手、うん、安いし、そうですね、安いし、まあ、最近はちょっとラオスも昔に比べると発展してきてて、マッサージ屋さんでネイルできたりとか、まあ、まつげつけれたりとかも都心部ではちょっとずつですけど増えてきてたりとかしてて、まあ、そういうのもやっぱりね、その国の人たちからすると成長したいとか発展したいって当たり前の感情だと思うから、う、まあ、いい方に向かってくれるといいなっていうのを、ラオスに長く関わってる人間からすると、まあ、思ってるんですけどね。食べ物も結構安心っていうのもね。そうですね、まあ、ね、なんかお腹壊さないですもんね。4月のね、インドネパールは2人倒れまして、大変、まあね、大変だったね。そう、意識がなかった。昭和生まれはみんな生き残ったんだよ。本田さんもダメですよ。本田さん、ダメだ、ダメだ。あ、ダメです。あ、本田さん平成生まれ。ヤングチームだからね。そう。ちょっとね、あの時は結構バタバタっと倒れちゃって、すごいみんな調子が悪くて。福井ちゃん一番倒れたもんね。そうですね、記憶がない。重度な。記憶がないですね。まあ、多分でもミルクシェイクですよね、ネパールね、何に当たったかっていうとね、うん、そうなのかね。いや、だってあれついて、俺 1.5 杯飲んだんだけどね。なんか昭和生まれだからミルクが違ったのかな、種類が。一緒に買ったはずだよ、でもあれね、うん、種類が違いましたけどね。そうね、美味しかったよ、だってあれ、うん、ちょっと切れかけのところ私が。あ、そうかも。そうかな、ねえ、そうそう、まずミルクだったの、うん、そういうのも、まあラオスの方は首都のビエンチャンで、ある程度まあ綺麗なお店でご飯食べてる分にはそんなに心配ないかなって、うん、ね、今までね、私たちも長期滞在してますけど、うん、まあ、大病にはかかることなく、うん、全くないですね。そうですよね、できてますもんね。メコンは気持ちいいしね、ホトに行くとね、すごいいいですよね、踊ってるし、みんななんか、そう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 、エアロビーチームが ね、すごい、うん、踊ってた。あれお金取るんですよ、なんか。あ、そうなんですか。あ、レッスンなんですかね。レッスンみたいな感じ。あ、そうなんですか。そう、飛び入り参加とかじゃできない。できないですよね。本格的だったもん。まあ、なんかね、そんな本、なんだろう、のんびりしたラオスではあるんですけど、うん、まあ、製品作り始めて、実際この間ね、うん、いつからやり始めたのかなと思ったら、3月の末の時点で刺繍を教え始めてるんですよ。字巻きそのままにあったよね。字巻きもやりました。でも字巻きは結構すぐできるようになったので、うん、そうだよね、ほとんど時間かかってなくて、それもびっくりしたんだよね。そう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 、綺麗に巻いてきたから、うん、できるねこれねって言ってて、だから4月の頭ぐらいから、まあ、本格的な指導を始めて、4、5、6、7、8、もう5ヶ月で生産量もある程度キープ しながら種類も作れるようになったっていう感じだから、本当に優秀かなと私的には思ってるんですけど、まあ、まだまだこれからね、いろんなね製品を作ってみたい、うん、開発ね、いろいろとしてみたいところありますよね。今ちょっと写真、次のやつ行ってもらっていいですか。結構この二つ菊だとピンクとか紫とかっていう色が人気で、日本の方には販売を
されてます。これなでしこっていう柄なんですけど、うん、なでしことかとちょっと次行ってもらっていいですか。次だとグリーンの翡翠も割と人気で日本の方たちには褒めていただける色になってますね。翡翠は結構でも偶然出来上がったものなんでしょ。そうなんですよね。なんかやっぱり向こうに行ってね、イシャルと福糸で糸をバーって出してサンプル作りをラオスの子たちと一緒にやって、この色の組み合わせどうだろうって実際作ってみると、なんかいまいちなやつもたくさん出てきちゃって、グリーンが余っちゃってね困ったねどうしようって言ってたところに、たまたまグリーンだけでグラデーション作ってやってみようってやったのがこれで、まあ、すごいいい出来だったので、すごいいい出来、外国人の方もすごい好きですね。そうですね、そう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 、まあ、こんな感じでラオスチームの方はいろいろ大変ではあるんですけど、まあ、そこそこ結果が出た半年間だったんじゃないのかなと思ってます。いかがですか。ダメ、まだ頑張ってるけど。頑張ってるよね。頑張ってますよ。すごいね、うん、一生懸命頑張ってますよ、うん、一生懸命、そう、うん、一生懸命なんか物言いそうだよ、なんか、うん、なんかどういうどういうことどういうこと褒めてあげたらいい。褒めは、そうだよ、ほら、褒めると伸びるタイプ。そうそう、伸びるタイプ、伸びるタイプ。いつも褒めてるよね。褒めてない、褒めてない、褒めてる、褒めてる、ちょこちょこ褒めてらっしゃるんですね。褒めてるのとディスるのと、ディスるのが大きすぎて褒めたもん。あら、全然ディスったよ、そんなことない、ない、ない、全然ない、褒めてる、いつも褒めてるよ、なんかもうね、うん、ディスったことない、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 あらららら、認識の相違が大きいですね。すごい頑張ってるからね、すごい頑張ってるから、もう、そうね、そうだよ、そうだよ、きっとそうだね、多分ね、ということですね。でも本当にその商品もなんかそのピアスとかイヤリングだけじゃなくて、こうやってあのブックマークとかね、ブックマークとか、ちょっとでほら世界で一つの方にも石田さん作ってもらって、それ、そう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 、あら、僕ドラえもん、僕ドラえもんやったりとか、磁気ネックレスにこのつけた、そうそうそう、つけたりとか ね、まあ、これから先やっぱちょっと半球のバージョンとか、もっとちっちゃい球体とかもやってみたいなと思ってるので、ね、違う柄とかもね、そうですね、うん、年内には多分そういうシリーズを皆さんにお届けすることができるんじゃないかなと思っております。カレンっていうほらブランド名ですけど、うんうんうん、なんかその名前つけた、うん、ね、どうしてカレンになったのかとかっていうのもなんか、まあ、これは福井ちゃん発案、ね、私ですか、うんうん、Yes. どうしてカレン、Yes. ここで来ますか、うん、それはそうでしょう来ますよ。休憩の前に一つ、休憩の前に、休憩の前に一つ、カレンは、うん、まずラオスが仏教の国であるっていうことから、うん、やっぱ仏教だとこう、うん、ハスの花をイメージして、うん、まずハスかなっていうところですよね、うんうん、やっぱりハスの花っていうのはこう泥の中からこう咲いて、しかもすごく綺麗に咲く花で、うん、そこにラオス その障害を持った女の子たちの境遇をですね重ね合わせて、うん、まあ、どんな困難があっても綺麗な花を咲かせるように、まあ、生きてほしいという願いを込めて、ハスというところと、あと花はいろんな種類があって、それぞれその個性を生かしてね、大輪を咲かせてほしいという思いから花とハスをかけて、まあ、カレンという名前にさせていただきました。素晴らしい、素晴らしい、ね、どうでしょうか、素晴らしい、素晴らしい、いや本当にいいと思いますよねえ、本当ですか、ね、そのご縁でね、うん、あのハスの花が有名なところと、ね、そうですね、はい、いろんなところ、お付き合いも、ね、青森平川とかね、もうそうですけども、ね、今年はね、お祭りも行かせていただいたりとかっていうのもあって、うん、よかったね、平川、そうですよね、ね、ネプタ、うん、ネプタね、うん、出ましたね、すごい良かったですね、ネプタ、すごい良かったですね、はい、びっくりしました、ね、そう、人生初、そうそうそう、人生初、一生の思い出に残る、もうネプタとネブタの違いも分かったもんね、もう完璧に分かりますね、私、どっちがどっちがの、あ、どっちがの、ね、ネプタは、ネプタは、うん、なんですかね、なんですかね、なんですかね、ざわつくわこれ畳久志さんざわつくやつやで、これ大丈夫あのもう一回勉強してきます、ね、もう一回ね、もう一回行きたいんだ、じゃあ、はい、もう一回行かないとね、ライングも行かないとダメだね、そうですよ、行きましょうよ、はい、はい、ということで前半戦はですね、ラオスの手まり工房の様子などを見ていただきまして、お話を進めさせていただきました。後半は古民家の方のプロジェクトの説明に行きたいと思います。イイ、それではここでですね、 CM を入れたいと思います。ご覧ください、どうぞ。なんで俺だけ怒られるんだろう。彼女にも愛想つかされるし、今日は帰りたくないな。
何もかも嫌になりそうな、僕はこんな日を選ばないのに。あそこで元気もらえるよ。いい湯だったな。ワンちゃんもあそこに行くのかい。明日晴れるような気がした。いらっしゃい。会いたい会いたい君のその笑顔に、あったかいあったかい僕らの住むこの街。あったかいな、足立。あなたの声を聞かせてください。足立区。毎日電車に乗って家と職場を行き来して、今夜は久々に千代田線綾瀬ゼロ番線乗り換えて、街と会話を交わす忘れていた懐かしい感情を、笑顔に出会うたび何かを取り戻したような気がした。あ、お肉忘れた。みんなでパーティータイム、足立な餃子でパーティーアップ。みんなでパーティータイム、熱々餃子でパーティーアップ。一緒にパーティータイム、足立でみんながつながって。一緒にパーティータイム、足立が私を優しく包んでく包んでく。この公平と申します。27年です。静岡県の伊東市、勤務職7年ですね。田舎に帰って、静岡県の田舎に帰って、向こうで開業したい、開業するってだけの目標で帰って成功するかっていう不安もあるんですけども、まあ、何かしらもっと大きなビジョンを持っていきたいなって思いはずっと思っています。森坂よしこです。介護系をやりたくてここに入ってきて、入社してから1年でデイサービスができたんですけども、現場責任者をさせていただいてまして、キャンは自分のやりたいことをすごく尊重してさせていただける会社なので、福祉系以外の医療系の資格が取りたいなと、そういった資格を取って、まあ、ここで活かせていけたらなと思ってます。名前は舞田純と申します。出身は青森県の十和田市。今これを見てくれている森の方は、僕は1年生の人たちかな、もしかしたら僕はその時3年生でっていう感じ。他の会社と違ったところが、開業支援してくれるっていうのを割と前面に出してくれてたんですね。東京でまあ勉強することもできるし、それをノウハウをまた自分の故郷とかに持ち帰ってやることもできるっていう。名前は藤原有沙です。各地新店舗の立ち上げから委員長をやらせていただいて、一応なんか全部の売り上げが一番、多分私は一生プレイヤーでいたい、その経営とかなんかそっちではなく一生患者さんと関わってみたい。ノアから
あなたへ。あなたから親愛なる人へ。また会いたいよ、あの場所で君と巡り会えた。また会いたいよ、いつの日か君の笑顔に。もうすぐお届けします。この番組は人と人を笑顔でつなぐ千字でクロスがお送りしております。提供は町に元気を与える教育・医療・介護の株式会社キャンでお送りいたします。はい、この番組は株式会社キャンインターネット放送 CWEB7 階ブースから配信してお送りをしております。この番組では皆様からのメッセージを受け付けております。フレッシュのコメント欄にぜひですね、どんどんメッセージを入れてください。はい、ということで後半ですね、始めたいと思いますけど、実は今年クラウドファンディングのチャレンジを始めてから石原と福井が取材を受けたんですよね。そうなんですね。しかもこれもクラウドファンディングきっかけなんですよね。素敵。そうこれが取材の時の様子なんですけど、東京新聞さんがクラウドファンディングで私たちの活動を見つけてくださって、面白いから話聞かせてくださいって来てくださって、すっごいいっぱい写真撮ってくれてね、めっちゃ決め顔してね、もうどの角度から行かれても大丈夫みたいなぐらい撮ったんですけど、疲れたね話それで。そうです ね新聞に載ったのはラオスの女の子たちの方が大きかったっていう。そうそう、実際の紙面ちょっと写してもらっていいですか。カメラマン分かってるね。紙面を見る、なんか私たちの決め顔ね、もううっすら遠巻きに写りました。ちっちゃいのあったよね、なんか。ちっちゃい写真。そうそうそう、でも、ね、女の子の方がね、ちょっと。そうなんです、あのメインで。大きい。いや、タイトル横ですから大事ですよ、まあ。そうですね。でもすごいありがたかったですよね。これクラウドファンディングきっかけで記事にもしていただいて、普段知らない人が、あの私たちの活動を見つけてくださってクラウドファンディング参加してくださった人もいらっしゃったりとか、うん、本当に長官の裏で大きかったですよね。いや大きかったね、びっくりしたね。びっくりしましたね。いや本当に本当にありがたいですよね。一番目立つような場所でしたもんね。そうですね。これきっかけで知ってもらってね、あの買ってもらったりと注文入ったりしましたよね。本当に問い合わせもいただきましたし、ね、クラウドファンディングも参加してもらったりとかっていうのもあって、まあ、いろんな人に知ってもらうためのなんか仕組みみたいなのもね、やっぱ考えていきたいなと考えさせられるきっかけになりました。そんな感じで、今私たちが作っているピアス、かんざし、イヤリング、ブックマーク、バックチェーンぐらいかな、うん、あとね、あの先住のおじさん専用の世界に一つだけの呪いがかかった手まりがまあここに一個あるんですけど、まあ、なんかキュッと締まるときあるね。息ができないみたいな、息苦しくなってきたのなんか呪いやっぱり呪い、呪いだ、誰の呪い、誰の呪い、それちょっと分からない、はばかられる、そうだね、確かにね、そういうことなんだね。まあそういうね、まあ、製品を、はい、作らせていただいて、せっかくそのカレンっていう名前をつけてるので、そう、まあ、こういうのも書いていただいて、はい、佐藤さん、佐藤さんに書いてもらったの。そうですね。いや本当に達筆でね、達筆でね、すごかったですね、はい、外国人の方からも大人気、そう大人気でしたね。初夏さんなんですか。そうなんです。で秋田からこの前来られて個展をね、あの東京で2年ぶりかね、やったと、また今度2年後ぐらいにやりたいって言ってましたけど、すごい。そうなんです。この前はねファッション画みたいな感じで、その書道を使いながら髪型を表現したりとか、まあ、そんな感じのもやってました。すごい素敵でした。人も素敵でしたよ。その中ね、あの柔らかい穏やかな感じの方で、はい、なる
ほどですね。まあ、やっぱいろんな人に関わってもらえるブランドになったらいいですよね、うん、そうです ね、ファッションだけじゃなくってね、うん、こういうねジャンルからも参加してもらえると嬉しいなと思っています。で、はい、ここからですね、古民家の方の説明をしたいと思ってるんですけど、ちょっと1枚飛ばしていただいてですね、はい、次高野文房具店のですね、来たデッサン写真ありますでしょうか。じゃーん、これ何年前ぐらい、何年前でしょうね、だいぶ前ですよね。でもこれ多分ね、あれじゃないですか、30年代ぐらいじゃないですか、昭和30年とか40年ぐらい、こんな感じの絵が多いような気がするんですよね。こうやって描いてたんですね、うん、そうですね。なんか渡瀬なんとか、あ、違いましたっけ、漫画家知らないですか。知らないです。それ知らないよね。それは昭和だから。年が違うもんね。何そのなんか暴力的な教養すごいですか。半端なくないですか。びっくりしちゃった今。近いかなと思ってなんか間違った。夜だけ遠い。ちょっと間違えた。ちょっと遠いね。そう。でこの文房具屋さんですね。まあおじいちゃんとおばあちゃんが文房具屋さんを経営されてたんですけど、この物件をですね、私たちが古民家の利活用ということで、足立のバトンと千住パブリックネットワークさんの協力を得て。みんなでリノベーションしていくっていう活動を今やってます。でちょっと次の写真行ってもらっていいですか、ね、最初もすごい大変でしたよ ね、 そう大変 で、 したよ。でも千住のね、この東側って、まあ、千住って発展してるイメージはありますけど、うん、空き家率は 10% を超えてる地域に近いんですよ、うんうんうん、すごい多いですね。すごいとね、 10% 超えてるって大変なことですよね、うんうんうん、この東京で。そうですね、その都会で、ね、すごいですね、うん、でやっぱ皆さんその、ね、物件どうにかしたいと思ってるけど、やっぱり高齢化が進んでいたりとか、まあ、親族も遠方に住んでたりとか、まあ、いろんな事情があって、まあ、そのまんまになってしまってるっていう物件が本当にね、実はたくさんあって、ここも12年でしたね。そうですね、家主がいなくなって12年、空き家のままずっと。すごいですね。ちょうど石原さんと紹介を受けて一緒に行ったんですよね。そうですね、初めて入った時には、うんうんうん、昨日まで人が住んでたのかなって状態でした。そうですね、ベッドが普通にあって、なんか布団がちょっとあっての服がこうたくさんかかってて、テーブルもあって、昨日まで住んでたのかなっていう状態でも、ほこりがかぶってるっていう状態です、うんうん、そうですね、12年間時が止まった感じです。そうですね、でここを、2階部分を手まり工房にしたい、うん、で1階部分をカフェにしたいということで、ボランティアさんたちと一緒にまずお掃除から始めまして、まあ、次の写真をちょっとめくってもらってもいいですか。本当にいろんな方にお手伝いに来てもらって、どうですかね、もう昨日時点だと100人以上の延べ100人以上の方たちがお手伝いに来てくださったんじゃないかなと思うんですけど、まあ、本当に天井を剥がす作業からゴミを集める作業から、いや本当にお世話になって、お世話になりましたね。今日も来られてますけど、本当にお世話になりました。本当にありがとうございます。たびたびありがとうございます。会社の皆様には本当にお世話になっております。そうですね、本当若者も来てくれてね、また若者が本当に、いや本当に高校生もね来てくれて、あ、そうですね、高校生も来てくれて、でまたメッセージをもらって、うん、来週も来たいって言って、うんうん、楽しいんですかね、いや楽しいみたい、なんかそうですね、でも、なかなかリノベーションの現場に行くことってないから、うん、こんなにねみんなで真っ白になりながら作業するっていうのも面白いですよね。でも最初のスタートはちなみにうちの統括プロデューサーと医者さんが死んだような顔してやってましたよ、うん、そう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 、なんか二人きりで暗い中、なんかねそりゃ辛いですよ。それはねさらにね、さらに細かく言うと、東北遠征から帰ってきて古民家に行ったら統括ディレクターの背中が見えたんですよ。一人でこうやってこう運んでる姿を見た時に、男気ですね、かっこいいね、かっこいいですよ。じゃあ、あれかっこいいって、いやいやいや、さっき心が汚れてるって言ってた。いやいやいや、もう心は不潔だけれどもかっこいいって。いやかっこいいよね、かっこいいですよね。そうそうそう、やるときはやる男だからね。そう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 なんですよね。まあ、そんな感じで、まあ、ちょっと次の写真なんかも言ってもらえると分かりやすいかなと思って、天井を抜いたりとかですね、穴開けたりとか、まあ、本当にいろんな作業をやらせていただいて、これも大変でしたよね。これ最初に、そうですね、光を入れるために2階部分の天井を開けてもらったんですよね。まあ、これももう電気のこぎりでチュイーンってやってもらって、開けてよかったのかっていうね。まあもう開けちゃいましたからね、まあ、今更開けちゃいましたから、もうこれは埋められない。結構ね今議論になってるね。そうそうそう、ざわついてます。戻すかって話は。もう一回敷くもう一回っていうね、ざわつきはありますけど、まあ、やってみてね気づくこともありますからね。図面なしでやってるからね、設計ないからね。ね、
やりたい放題ですね、本当にまさに。でこういう作業をしてこの後、次の写真見てもらうと分かるんですけど、だいたい3時ぐらいまでみんなで作業をして、その後こう、銭湯に行ってですね、みんなでお風呂入って帰るっていうのをこの2ヶ月間ぐらい。あれ牛乳じゃないんでしょ、なんか統括プロデューサーは牛乳じゃないって言ってましたよ。なんかミックスなんだっけ、ミックスフルーツ牛乳だ、フルーツ牛乳じゃないとダメだとかってなんか通じゃないですか、フルーツ牛乳飲むだけダメだと思って、もう多分この2ヶ月でトータル10回ぐらい多分銭湯行ってますからね、本当に多分ね大変でしたよね。まあ、そんな感じで、2階部分はもう手まり工房としてオープンできるぐらい綺麗になって、で1階部分これからカフェにしようっていう感じなんですもん ね、 そうね、はい、カフェはどんな感じのカフェになりますか。よっこれはね、うん、大変ですよ。もう今日も昨日も一昨日も迷子になってるなうですか。迷子はなってないですよ。迷子はなってない。一応あのまあトークと、うん、まあ特に戦時をつなげるっていうのが、うん、ね、うん、キーポイントの会社ではあるので、うん、でトークの生産者、うん、で加工業者、うん、でコーヒー屋さんまでつなげちゃえっていうことで、ね、あの気仙沼を中心に、まあ、アンカーコーヒーさんがありまして。うん、でアンカーコーヒーさんをこちらの方にあのお呼びしていったら変ですけども、はい、まあ、こちらの方でエスプレッソとかもぜひ飲んでもらいたいなと、飲みたい、いうことで一応コーヒー、まあ、カフェについての、うん、まあ、コーヒー部分はアンカーさんにお願いしようということになりました。であとは、まあ、コーヒーといえばですよ、うん、コーヒーといえば、コーヒーといえば甘いものも欲しいだろうと、おエスプレッソといえばおイタリアン、おイタリアンといえばジェラート、いや、そしたらですね、うん、ナルコ温泉にナルコリンってのがいるわけですよ、うん、ナルコリン、野菜のジェラートを作ってナルコリン、ナルコリン、ナルコリンちゃんがいるんですよ、うん、でそれでこう会いに、ね、会いに行ったら、うんうん、いいですよって言ってくれて、ま、やさぴで本当にそのね、あのナルコリンさんは野菜を使って地元の方の、うん、そのまあお名前の生産者のお名前ですね、うん、なんとかさんが作った例えば小松菜とか、うんうんうん、でそういったものを使って無添加です、本当に、で香料も入ってないし着色料も入ってないで作ってるんですよ、うんうん、なるほど、すごい美味しいですよね。そう、そんな素敵なものをね、うん、ちょっと紹介したいなと思って、試食させてもらって、うん、トウモロコシめっちゃ美味しかったですね。トウモロコシが一番美味しかった。トウモロコシとさつまいもの私が好き。マンゴー超えました。トウモロコシで。あ、やっぱじゃあさすが野菜のジェラート屋さんだなっていうの。今日もう本当にトウモロコシ今日二人で食べたんですけど。いちごみょうがはダメ？いや、いちごみょうがも美味しかったんですけど。あれも美味しいよね。トウモロコシが私の中ではこう、そうそう、なんかこう、そう、あの野菜とか果物で本当にこだわってっていうのを考えた時に、まあいちごとかね、そのマンゴーとかね、まあ、まあ、いろんなところで食べれるじゃないですか、当然にして美味しいレベル、ね、そうそうそう、だけどやっぱトウモロコシとかさつまいもとかね、美味しかったですね。そうそうそう、ああいうのなかなか食べる機会もないし、ね、体にもいいよってなると、うん、ね、ちゃんとあれですよ、千住とつなげようって言って、うん、ナルコリにお願いって言ったら、うん、心よくいいよって言って、優しい、じゃあ千住って何があるのって話になって、足立菜があるよっていう、お、千住といえば足立菜、足立菜ミルクっていうのを今作ってもらうと、美味しそうですね。どうですか、うん、ちょっとちょっと足立菜ミルクいいでしょう、まあ、ちょっとまあでもそれは美味しいと思うよ、うん、美味しいと思うよ、今想像してる人全然違うものが出てくるかもしれないし、ね、ね、ね、楽しみに待っておきましょう、うん、ね、うん、ポテトを食べました、じゃがいもの、じゃがいも食べてない、ありましたっけ、あるある、まあ、あれなかったかな、じゃあ多分統括ディレクターに取られちゃったかな、あ、食べちゃったかもね、うん、いや、じゃがいものね、ジェラートすごいまた面白くて、でオリーブ、あ、ブラックペッパーかけたりとか、うんうんうん、そう、オリーブオイルをかけて食べるんですよ、これがね、またうまいんだよね、全くアイスと違う感じのイメージですね、 そしたらね、新食感ですね、うん、でね、子供たちが食べれない野菜未来の、ね、うん、子供たちたくさんいるじゃないですか、うん、で、ここをきっかけにして野菜好きになってもらおうっていう発想もあるみたいなんですよね、そういうのもそのね、野菜をとにかく食べましょうっていう煎じなので、うん、まあ、そのあたりが足立くんの中で浸透していくといいかなと思ってはいましたね。なるほど、まあ、そうするとジェラートが食べれるカフェになりそうだよ、うん、まあ、コーヒーが美味しいカフェになりそうだよ、うん、あとはあと、うん、あとはね、統括プロデューサーが、まあ、クレープ焼くのかなみたいな、あの、あら、クレープいいね、まだね、練習途中なのよ、なんか、ま、クレープ食べたい、そこにジェラートも乗せてほしい、そう、確かに、やっとここで完成、ね、するときにさ、ね、キッチンカーでできなかった夢を今、そう、ここでまた再開、再開、練習練習、30日まで練習練習、嬉しいわ
楽しみ。毎日徹夜でクレープ焼く練習。クレープの生地がちょっともちもち系の生地らしくって、難しいんだよね。あのこうね、流れないんだよね。ね、スイさんね、普通の生地と違うんですか。違うのよ。どういう感じが。時間が経ってももちもちな感じに残るようなっていうもので、ちょっとね変わってるんですけど、美味しい。まだ食べられない。いや、食べれますよ。なんかそのシンプルな形を全然気にしなければ食べれます。シンプルなやつは本当にお砂糖とバターだけのやつからスタートして、あとはナルコリンのジェラートが入ってるやつまであると、すごい毎日楽しく仕事ができそう。いや、毎日食べたいですね。そうだね。そう、お食事系も作ってください。食事系はね、ウインナーが入んないやつ。え、入ったやつ。入ったやつ ね, ね。いや、ちょっといろいろとそこはね考えてるんですよ、うん。で、遠くのね、うん、美味しいものたくさんあるんで、また紹介したい、うんうん。まあ、プードバルもありますけど、うんうん、ちょっと違う切り口のものを提供したいなと思ってはいました、今。はい。まあ、なんか2階が手まり工房になるので、うん、手まりの教室に来た人とか、あと手まりを見に来た人たちも寄ってくださるっていうと、まあ、女性がメインで、こう、おしゃれな感じ。だとよりおしゃれがまたね喜ばれるのかな。いや、よく言われるのがオシャンティーなものとかさ、うん、難しいよね本当に。分かんないですか、オシャンティー。オシャンティー難しい。うーん、ね、何がいいの、ね、何食べたいの。え、だからペリカンのトーストとクレープと。そう、店名を言うんじゃないですか。言っちゃったもん。もうでも確かにトーストはね、あの、うん、とかパニーニ系ありだなって話もしてるんですけど、オブラトーストがあったら、あのクレープやるなら、うん、ガレット食べたいです。ああ、そうね、ガレットいいね、うん、そういうのもあり、うん、ガレット屋さんってなかなかないからね。そうそうそう、まあ、そば粉もそうだし、うん、米粉とかさ、なんか使っていいのかなとかはちょっと思ってましたね。うん、そうですね。グルテンフリー、グルテンフリーね、話題の今。そう、ちょっとアレルギーの方が いると数名いらっしゃいます。数名いらっしゃいますからね。数名いらっしゃいます。本当に。そう、まあ、なんでアレルギーがひどくなったかっていうと、うん、この6ヶ月すごい大変で、ちょっとなんかだんだん大丈夫かな。こっちは開けてもいなくて。いやいや、もうパンドラの箱を開ける。これはどっから持ってきたの。これその古民家、もう本当に最後の最後に、うんうん、まあ、掃除をして、で、いろんなものをまあ整理しようかと、はいはいはい、で、納戸があったんですよ、奥に。あ、奥にね、まだ手つかずだった納戸ね。誰も気づかなかった納戸が実はあったんで、そこを実は昨日、うん、だっけ、せいさんね、掃除をこうしたんですよ、うんうん、で、せいさん何でも捨てるんだけども、うんうんうん、これをもう何だろうってこう開けてみたの。何これ、なんで逃げてるかっていうとね、虫が一匹入ってるから逃げてるんですけど、これをこう開けてみたわけですよ。で、ちょっとね、減らしたりはしたんですけど、ね、開きましたよ。そしたらね、まず最初に目がね飛び込んできたのはこれなんですよ。軍の極秘資料が出てきたんですよ。で、軍の極秘ですけど大丈夫ですか。そう、全力で出してる。これ開けちゃダメなやつ。開けちゃダメなやつ。これ今、いや、これ本当にシャレにならない。テレビで開けたら特攻だもん。そうなるじゃないですか。そうなのよ、これ開けちゃダメなやつ。94式特用空気。 ね、その次に出てきたのがこれなんですよ。千住消防団員命ずる。あー、まあ、ね、これは昭和24年7月16日でございますね。昭和24年なんですよ。で、次にね出てきたのが、ここがまずねドキッとしたの。預金、庄内銀行の坂田支店ですよ。本当だ、預金証書。さっきねお話にも出ましたけど、ね、私たち山形ので自分本当はこの方は九州の、うん、亡くなる前九州の方に行かれたとかって聞いてはいたんで、うん、向こうの方なのかななんてちょっと思っていたんですけど、うん、なぜか庄内銀行出てきたの。すごいね。そしたら、そしたら、タラララッタラーってこう、これが出たわけですよ。手まり手まり出てきた。すごいですね。すごいんですよ、これが。すごいですね、もう本当に鳥肌もの。この時代を感じます。医療切符ですもん、これも。医療切符、すごいね。虫がいなくなったね。コオロギどこ行っちゃったんだろう。ちょっと。まあ、どっか多分いると思うんですよ、まあまあ。でも本当にこう、まあ、そうですね。ね、これはなぜここに入ってたのか、うん、多分大切なもので、本当は実はでまだもうちょっとあるんですけど、うん、あの実はこれ何、日記帳とか、まだ今ちょっとなとか、うん、大切なものは多分ねこの方がこの箱の中に入れておいたんでしょうね。あったんですよ。それでその中になぜかこれが入ってたっていうのは、
ちょっとねドキッとしました。そうですね、少年銀行ですからね。そうで、これはまあちょっと想像ですけど、医療切符って書いてあるから、うん、医療と交換できる何か分票みたいなものだったのか、ね、まあ当時戦時中だとしたら、知ってる人がいればね本当に、そうですね、これってどういうものだったのかな、ちょっと知りたい。すごくやっぱ大事な袋だったんじゃないですかね、これはね。なんかそう言ってるし、あと1分って、あ、はい、早くしろみたいな。はい、まあ、そんな感じでね、おかげさまで、はい、日々、古民家と向き合いながら、ラオスと向き合いながら活動しておりますが、皆様のおかげでクラウドファンディングも達成いたしまして、ありがとうございました。カレンテマリがですね、無事にブランドとして今年羽ばたけそうです。ありがとうございます。でも本当にね、古民家もそうですが、うん、まあ、千住は本当に面白いということで、うん、いろんなこうイベントがあります、うん、ペイドバルドも日本市祭りもやるんですけども、うん、なんと、うん、なんと、手まり関係やります。手まり関係、はい、ざっくりですね。千住のこの古民家で、めんこい手まり作りということで、うん、10月の7日、日曜日、10時から12時でやりますので、ぜひメールいただければ、はい、talk@cantop.jp ですが、まあ、こちらに連絡もらえれば、はい、はい、喜んで、3000円なんですけど、ね、私がお菓子も出します。はい、お子さん1500円でいいので。はい、喋、はい、ね、りすぎですよ、はい。ということで、皆様、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。急に終わるって。また。